はい、皆さんこんばんは。2015年度、代々木ゼミナールの授業をすべて終了しました。早かった？遅かった？やっと？あっという間。まだ VOD の方はもちろん流れています。最後の最後まで諦めず言われた通りにやってください。まだまだ伸びます。世界史はまだまだです。ただ今日はね、なんでこの動画を流したかというと、これからなんです、本当は。で、そこで幸男はもう授業はないので、もちろん直接会うこともなかなかできないですから、イエスと呼ばれるサービスをみんなに提供しています。幸男イグザミネーションサービス。出てねえよ。ゆきあれ、こっちから。ゆきおずイグザミネーションサービス。わかんねえよ。イエス。入試はね、これは他の教科は違うんだけど、世界史に関しては、特別な点数を取る方法がある。実力？実力じゃない。実力じゃない。実力じゃなくてもいいじゃん。できないんでしょ。だったら、作戦を考えましょうよ。受かるための。で、世界史だけでも受かる。世界史が取れれば受かる人もいれば、世界史だけが取れる人がいます。そのために世界史なんとか稼ぎたい。ドツボにはまってる人も、得意な人も、ぜひともこれから言うことを忘れないようにしてほしい。そこでだ。今 PDF ダウンロードしてって書いてあるでしょ。ちょっとダウンロードしてください。3枚か4枚ぐらいです。 A4 で、最初のね、題名は入試インフォの全体像っていうふうに書いてあります。リンク先のフォルダの内容っていうふうに書いてあるから、その1を見てもらえればと思います。で、なんでこんなことするのか。あのね、もちろん世界史全体的にだよ、流行ってのがあって、この年、去年そうだけど、ウクライナが出ました。そうと、ある大学でもウクライナが出る。文字が出ました。ある大学でも文字史が出ました。これは分かんない、なんでか。でも流行がある。でも、もっと突き詰めて言えば、大学別の流行もある。例えば、よくあるのは早稲田。全部で9学部あって、9学部のうち、下手すると6学部でも同じテーマが出る。同じ単元が出る。それが流行だ。で、その同年流行っていうのは、もちろん全て受けてればだよ。それは全部入試問題が手に入るから、自分でやればいい。だけど、そんな全部受けられない。だそういう場合に、なんかこう入試問題をみんなで、共有できればいいんじゃないかって。もちろんこの動画を見てる君だけです。君だけが受かれる方法ですよ。点数取れる方法。それで今回は、見てもらっていい？その1、入試インフォの全体像で、なんか青く書いてあるとこと緑で書いてあるとこあるでしょ。で、フォルダーっていう、よく開けるとこんななんかテキストボックスみたいになってるやつです。なんて言うんだ。まあ、いや、ボックスになってるやつ。で、青が書いてあるやつが、フォルダー。で、緑色で書いてあるのは、まあ、PDF のファイル。で、オレンジ色で書いてあるのがデータです。データファイルです。で、PDF ファイルは見るだけ。で、データファイルっていうのは自分で書き込める。こう、ピッピッピッって打てます。スマホでね。なので、そういうのも含めて、ちょっとみんなに今、こんなものを用意してるので見てください。今、なんかこう、トーナメント戦みたいになってて、入試インフォって書いてあって、素計上値、カンカン同率と G マーチです。ごめんなさいね、ここに当てはまらないところしか受けない人は、ちょっと残念ながらないんですが、ちょっとこれで今のところ精一杯。で、素計上値、まず上から言いましょう。素計上値に関しては、書いてないけど、全学部です。早稲田9学部、慶応4学部、上値は、ティーププラス5日分。で、合計6個。で、これに関しては、僕のね、協力的な、現生徒がですね、協力していただいて、入試問題の原本を、入試終わった後僕に、渡してくれます。で、その渡してもらったものをこちらで PDF 化して、で、皆さんに提供できるというシステムです。ただ、いろいろ問題があるので3日間で消滅します。なので、急いで取ってください。ダウンロードして。で、これは問題だけじゃありません。回答とか解説もつきます。ただ、僕の都合上ですが、まあ、もちろん、すぐにね、回答つけられる時もあります。すぐに解説つけられるのもあるけど、次の日になっちゃうことも時々ある。なので、そこはちょっと
スケジュールはちゃんと渡すようにか分かるようにしとくのでね、それを見ながら、してください。だいたい夜の8時ぐらいには、回答解説がアップできるようにしようと思っています。できない日は次の日の朝ですよとかちゃんと書いてあるから、まあ、その日に見てください。これは総計上智すべてです。で、書いてある通りね。ただ、カンカン同率と G マーチに関してはちょっと違うんですよ。まず、カンカン同率からいきましょう。カンカン同率もう始まっちゃいます。申し訳ない。寛大も、寛学も、1日から始まっちゃうんで、ちょっとバタバタしてますが、その、例えば寛大のね、ホルダーを開けると、入試対策っていうのと、入試広場っていうのに分かれています。で、入試対策っていうのは、これは、まあ、大学対策の授業がなかったので、講座が。なので、僕の講座がなかったので、それなりの大学対策の内容みたいなものを載せます。なので、その載せたものを、参考にして、自分で出るところを狙ってやってくださいっていうんで、まあ、この入試対策っていうのは俺の言葉です。で、オレンジ色の入試広場っていうのは、受験した大学の入試を受けた人が書き込むんです。例えば、今日資格1番こんなの出ました。資格2番こんなの出ました。ああ、これ、マルコ・ポーロ出たよ。ゲンが出たよ。っていうような感じ。まあ、資格1、資格2、資格3はどうでもいいや。もうその大学の今日はどんなものが出たのか、もう適当にバーッと並べてくれればいいです。ね。なので、例は後ろに書いてあるから、後で見ましょう。で、これを、寛大、5日間、6日間かな。で、漢学、6日間かな、5日間かな。で、同志社、立命と、それぞれ、広場を用します。だから、みんなが書かないと、真っ白です。誰も書かないから、これは書くのが何がいいかっていうと、復習になる。だって、問題解くときに問題見て、こうやって打ちながら、スマホで打ちながら、できるし、パソコンで打ちながら、できる。あ、こんなの出たな、こんなの出たなって書くことっていうのは、とんでもいい。嘘かしらめだよ、嘘かしらめだよ。嘘かしらめだけど、まあ、みんなにも渡すことが出るし、自分の復習でもなるから、絶対書いた方がいい。で、これは書くことをお勧めします。で、これは4つの大学すべてそう。だからできれば、たくさんの人に書いてほしい。で、問題は G マーチです。で、G マーチの G の学習院と、あと H の法制は大学対策がありません。なので、それなりに、この入試対策っていうところには PDF を入れます。OK? ただ、明治、青学、立教、中央に関しては、よじみのテキストになっちゃってるので、それを載せることは申し訳ない。できないんです。ただ、参考として一部、テキストの中身を見ることはできます。それは、ホームページに行けば見ることができるので、見てもらえればいいですが、情報とかはさすがに取った人もいるので、載せられません。なので、これは見たい方は、授業を取ってもらうしかない。だから入試対策のところには授業を取ってくださいというふうに書かれています。で、入試広場の方は、またオレンジ色のね、これオレンジ色は全部あります。学習も全部あります。受けた人は、その日に書いてください。どんどん。日にちずらさないように、その日に書いてください。次の日になったらもう書かないようにしましょう。で、どんどんどん貯めてって、で、まあ見ることもできる。見るだけでもいいし、書いてもいい。見るだけってのもあれだし、ね、やっぱり見たら書きましょうよ。ギブアンドテイク。っていう感じになります。っていうのがこのリンクのやつ。で、問題は、その書き込むときなんですよ。で、今までは自由に書き込みました。そこのサイトに行けば。で、パソコンから行くと今でもそうです。この URL に行けば、そのまま普通に書き込めるので、一回練習してみてください。で、普通にアクセス後に該当するところを開けば、普通にドキュメントファイルが出てきて、で、なんかダウンロードする必要なく、普通に紙が、オレンジ色のところに紙が出てくるので、そこに普通に打ち込めばいいです。書いてある通り。で、どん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 、まあ、もう好きな用語をどんどん書いてくれれば結構です。全然構いません。上から乗っけて書いてください。いっぱい。もうぐちゃぐちゃでいいです。それで情報が欲しいんですよ。こんなの出たなっていうのをみんながね。なのでそれを見ながらやってもらえれば。やっぱり流行っていうのはあるので、また出るかもしれないので気をつけましょう。で、問題はスマホなんですよ。スマホで書き込むときです。例えば帰りがけに電車に乗りました。例えばどっかの入試受けに行きました。帰ってくるとき、復習したい。復習してほしい。そのときに復習するの。ただ、プリント見るだけじゃなくて、書き込んでみましょうよ。書き込んで復習してみましょう。用語を入れてみるだけで、用語を入れるだけでいいんです。あ、ルイ14世出たなとか、ね、ビスマルク出たなとか、あ、文字詞出ました、みたいな感じで書き込んでくれればいい。名前なんて書かなくていいからね。書き込めばいいんです。
で、その時には実はそのアプリが必要で、今まで必要じゃなかった。で、iPhone のアプリと、Android のアプリちょっと違うので確認してください。もちろん無料ですよ。で、まあ、後々こういうのは大学生になって必要になるものだから、今のうち入れときね。だって友達と共有して何個を書き込むなんてしょっちゅうあることですよ、これから。もう入れましょう。で、URL にアクセスして、で、ダウンロードすることが必要になります。で、そのダウンロードして、これを使えるようにしましょう。で、そしたら、あとは、アドレス、ID、パスワードを入れればいいです。パスワードは、yukio.info2016@gmail.com です。メール送っても何もありません。あと、yesinfo2016 がパスワード。で、これ1回入れれば、もう、そのまま保存すれば、毎回毎回パスワード入れなくて済むので、1回だけまず入れて、で、編集ボタンを押して書き込みなさいということです。で、もう1枚見ると、そのとこの記入例が出てるので、ただ上書きしてどんどん、ボンボンボン書いてください。同じ単語書いてても構いません。どんどん、自由に。これ、色別になってるけど、別に色別じゃなくて、2人目、3人目、4人目、たまたま色分けしてあるわけで、みんな同じ色で構いません。で、こういうふうにして、みんなで情報共有できればいいかなというふうになっています。で、最後4枚目見ると、あとはこの各大学の入試問題の解答解説、特に早稲田と慶応と上智に関して、いつアップされて、いつ何時頃アップされて、解答はいつアップされるのか。本当は当日の夜がいいんですが、次の日になっちゃう時もあるから、よくこれで確認してみてください。で、かなりの速報なんで、間違っててもあんまり怒らないでね。急いでやってるので、ちょっと間違っちゃってるかもしれない。そういう時もある、時々。ね。なので、あと、海外から送ってる可能性が高いんですよ。海外に問題もらって、で、海外で解いて送ってる可能性もあります。なので、多少時差があって、時間的にも遅れるかもしれませんが、まあ、朝、そういえば朝見て、で、お、こんなの出たなって言って、受けてもらえれば。連日同じ問題が出るってこともよくあることです。早慶上智に関してはね、気をつけてください。っていうことになります。まあ、2月1日から、もう、カンカン同立の方は徐々に動き出しますし、東京の方もね、女子大とかは早く動き出します。明学とかも動き出しますから、とにかく最後まで諦めないで、1分1秒前まで見る。なんで、見たものが出るかもしれません。なので、まず、問題用紙が配られたら、最初からやるんじゃなくて、まずは全部開いてみましょう。お、これやったな、っていうものがあったら、まず答えを書いちゃってください、問題用紙に。回答用紙に書くのは最後です。最後の残り15分あれば回答用紙に書けるから。10分から15分余らせて、まずは問題用紙に全部答えを書くことです。一通り見終わったら、10分ぐらいでね。じゃあ、閉じてもう一回最初から始めましょう。つまり、記憶の新しいものを先にまず問題用紙の中に書いちゃいましょう。ただ、傾向は変わるかもしれません。僕のこの対策の中に傾向がいっぱい書いてあります。だけども、その傾向に関しては、万が一変わっても、みんな同じような対策してるわけです。びっくりすることはない。ね、なので、自分だけじゃない。そして入試問題が終わった後、必ずやり直してください。たとえ30点だったとしても、たとえ40点だったとしても絶対やり直すこと。同じ問題が出ます。何のために受けたらもったいない。ね、特にね、全学部、あと統一試験、東京のは特にそうだね。立教の全学部、ね、青学の統一試験。ね、中央の統一試験、その統一試験っていうのが実は流行の流行りを作ってます。その統一試験をしっかりやり直すことって大切なんだな。なのでできれば統一試験もしくは全学部を受けた人はさっきのこのオレンジ色のね、入試広場、ここに書き込んでほしい。ぜひともね、よろしくお願いします。じゃあまた、ホームページバイブル掲示板とあとはツイッターで、極力、日にち、毎日毎日何かの情報を流せればと思っています。頑張ってください。それでは、さよなら。